ご乗車ありがとうございます。あなたが1月生まれならスケジュール帳をプレゼントしよう。一日ごとの予定を書いて二人の大事な思い出にしよう。あなたが2月生まれなら手料理作ってごちそうしよう。バレンタインのチョコみたいに精一杯の愛を込めて。あなたが3月生まれなら花柄模様のスカートを贈ろう。春の訪れを感じさせる流行色で街を歩きたい。あなたが4月生まれなら桜の木がある公園に誘おう。ベンチで酒でも飲みながら夜が明けるまで語り合いたい。あなたが5月生まれなら3日くらい休みを取ろう。祝日だろうと平日だろうと一緒に過ごそう僕らのゴールデンウィーク。あなたが6月生まれならなるべく送り迎えをしてあげよう。もしも雨が降ってても傘は一本しか持ってこないよ。皆さんの誕生月は出てきましたでしょうか。次下半期いきます。あなたが7月生まれなら星形のアクセサリーを贈ろう。会えない日々が続いても僕だけの織姫でいてほしい。あなたが8月生まれならベタだけどやっぱ海に連れて行こう。誰も知らない穴場を見つけて精一杯の愛を伝えたい。あなたが9月生まれならエキゾチックな服をあげたい。もみじのように鮮やかなあなたをドライブに誘いたいから。あなたが10月生まれならなんかうまいもんでも食いに行きたい。食欲の秋を満喫したならその夜はさらにあなたを食べたい。あなたが11月生まれなら手袋を片っぽだけ渡そう。右手は僕が左手はあなたが残った手は僕のポケットに。あなたが12月生まれなら特に何もしないでようかな。その分24日からおみそかまでいい恋愛しよう。そしてあなたが何月生まれてもあなたのお母さんに感謝しよう。だってこの世に僕にとって大切な人を産んでくれたから。ちなみにこの中で4月生まれの方いらっしゃいますかね。もしいらっしゃるようでしたらちょっとしたあの歌のプレゼントを用意しております。あなたが
今月生まれなら、ここにいるみんなと一緒に今日限りの特別なコンサートにして歌を贈ろう。せーの、ハッピーバースデートゥーユー。皆さんもご一緒に、ハッピーバースデートゥーユー。 Dear my friends、 ハッピーバースデー Dear my friends、 ハッピーバースデー。